皆さんこんにちは。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラクフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。CTA 内閣はダライラマ法王の輪廻転生問題に対する立場を明らかにしました。CTA 内閣は中国の誤ったゼロコロナ政策がチベット人の命を危険にさらしていると声明を発表しました。ペンバツリン出席大臣は1週間の日本公式訪問を終えました。第51回国連人権理事会で国連加盟各国が中国によるチベットへの弾圧に懸念を表しました。チベット事務所オーストラリアと台湾の代表らが中国共産党の暴政との対決、民主主義の防衛と題したセミナーに出席しました。チベット事務局ワシントン DC は第20回北米チベット協会会議を開催しました。チベット事務局ジャネーブの陸人健康大王がシングラリティ大学ベネルクスのエグゼクティブプログラムに参加しました。チベットアドボカシーグループのメンバーらは国連人権委員会に共同嘆願書を提出しました。先週 CTA の内閣はいかなる政府も個人もダライラマ法王の伝承に関わる問題に干渉する権利は持たないと表明しました。霊な伝承者を認証する制度はチベット仏教に特有の仏教的な慣行であり、ダライラマ法王14世の生まれ変わりに関するこの宗教的活動は法王自身によって祀られ委任された責任者に従って行われるべきであると内閣は明確に言及しました。Any institutions of government institutions or individuals cannot indulge or have influenced on the incarnation of the 14th Dalai Lama, which means that the Chinese government cannot interfere in the religious tradition of the reincarnation of the 14th Dalai Lama, which they have been seeking legitimizations which they don't have traditionally. So this Kashak makes a stand, a very clear stand on the reincarnation of 14th Dalai Lama, whereby the authorities, the sole authority belongs only to His Holiness Dalai Lama. 中国政府がさまざまな手段を使って輪廻転生の問題全般、特にダライラマ法王14世の輪廻転生に関する誤った言説を広めていることを受け、CTA 内閣はこのように明言したと説明しました。この問題はコミュニティの内外で議論され続けているため、CTA 内閣はこの政策方針書を発表する必要性を感じていると述べています。チベットでの新型コロナウイルス発生に関する中国の施策に関する多くの報道を受けて、CTA 内閣は9月26日に報道声明を発表して中国政府に対し食料、医療品が不足した不衛生な生活環境の下で混雑した検疫施設での滞在を強いられているチベット人へタイムリーな援助を認めるようにと要求しました。Central Tibet Administration also like to request or urge Chinese government not to detain those Tibetans who had expressed their opinion due to the sufferings, and if there is any need of facilities which need to be provided by the Central Tibetan administrations, we are more than happy to provide. CTA 内閣はまたチベットでのパンデミックとの戦いを援助するにはチベット産の医学品の免疫共助剤、医療機器、看護師、ボランティアの形であらゆる援助を拡大することを確約しました。さらに純粋に政府の施策に対する不満を表明しているチベット人たちによる公的な批判を十分に認め、率直な意見を述べたために受ける報復から彼らを保護するよう北京に要求しました。チベット人権民主センター TCHRD は中国政府のパンデミック
ロックダウンに関する施策を批判する姿が目撃されたチベット人に対して中国の公式メディアが警告を発したと報告しています。中国のチベットにおけるゼロコロナ政策の厳格な実施により9月23日から25日の間にラサ市だけで5人のチベット人が自殺を余儀なくされました。今年8月8日、チベットで最初の新型コロナウイルスの発生を公に報告しました。チベットの伝統的な州であるウザンの首都ラサとガリで計22例の新型コロナウイルス陽性者が出ました。CTA の声明によりますと、現在いわゆるチベット自治区だけでおよそ5万3076人の陽性者が隔離センターに居住しているとされています。CTA のペンバースリン出席大臣は9月27日、日本への公式訪問を無事終えました。9月2日に千葉工業大学と麗澤大学の2つの大学を訪れて、学生や教員を前に国際社会におけるチベットの立場というテーマで講演を行いました。翌日23日に東京の文教シビックセンターにてチベット、ウイグル、南モンゴルセミナー、中国共産党の占領地、共通基盤の構築と題するセミナーに参加して、日本の国会議員、シンクタンクのメンバーら、ウイグル、南モンゴルの代表ら、メディア関係者らの前でメインスピーカーとして講演しました。さらに記者会見にも出席して、日本の主要メディア12媒体の記者やレポーターと交流しました。大臣は日本公式訪問の最終工程として、チベット事務所と埼玉医科大学を訪れ、在日チベット人、日本の12のチベット支援団体の代表とメンバーら、チベットハウスの支援者、スポンサー、翻訳者、そしてボランティアなどの重要人物らと面会しました。日本の国会議員、大学教職員、そしてチベット支援者らは、チベット問題への継続的な支援を確約しました。国連加盟国はジュネーブで開催中の第51回国連人権理事会においては、中国のチベットにおける組織的な弾圧に懸念を表しました。アメリカ合衆国、デンマーク、ドイツ、スウェーデン、スイス、リトアニア、EU などの27加盟国を代表してて、中国による人権侵害に着目して、表現の自由に対する強権的な統制やその他の人権侵害を強調して、チベットの状況に懸念を表しました。日本、アイスランド、フィンランド、オランダ、ルクセンブルク、イギリスなどの代表団も中国による人権侵害に対して引き続き懸念を表明しました。国連チベット局アドボカシー担当官のガルデンソム氏は、非抑圧民族協会を代表してて、チベットでのパンデミック状況に対する中国政府の施策について提起しました。また、50人以上の国連独立専門家による2022年6月の中国に関する特別会合の招集に応じるよう理事会に要求しました。スイスとリテンシュタインのチベット人コミュニティは9月23日第51回国連人権理事会の会議中に合わせ、人権高等弁務官事務所の前で平和的なデモを行い、新しく任命された人権高等弁務官にチベット人の人権を守るよう要請しました。丁寧主義大王は中国共産党によって弾圧され沈黙しているチベット人のために発言する責任を負っていることを認識して、コミュニティのメンバーらに感謝を述べました。また、コミュニティは新しく任命された人権高等弁務官フォルカー・トゥルク氏に対してチベット人の声に耳を傾けるよう求める嘆願書も提出しました。9月24日、チベット事務局オーストラリアと台湾の代表らであるカルマシンゲ氏とバワ・ケルサンギャンゼ氏の2名は、シドニーで中国民主連盟が主催した中国共産党の暴政との対決、民主主義の防衛、中国共産党第20回全国代表大会後の台湾海峡問題と題する2日間のセミナーの海外式に出席しました。オーストラリア事務局のガルデン代表は、チベットの
闘争は中国に対するものではなく、中国政権のチベットにおける強硬政策に対してであり、チベット問題が平和的に解決されれば、チベット人だけではなく、周辺地域全体にとって有益なことであると述べ、チベット問題を国際問題として取り扱うよう参加者に対して呼びかけました。台湾事務局の馬和ケルサン行政代表は、両岸関係から見るチベット・中国の関係性の今後の発展というテーマで基調講演を行いました。このイベントには、全オーストラリアチベット人協会会長のカスル・ツェリン氏も出席しました。また、セミナーには中国の民主活動家、専門家、オーストラリアとニュージーランドの中国共産党政権犠牲者連盟の代表者など50人以上も参加しました。チベット事務所ワシントン DC は9月24日から2日間、ボストンにて第20回北米チベット協会会議を開催しました。ナムゲルチュル代表が開会の挨拶をして会議の司会を務めました。この会議はボストンチベット協会が主催してサポートしました。会議には亡命チベット国会議員のトゥンルプツリン氏と天神ジグメ氏、チベット基金ディレクターのカスルロブサン・ネンダーク氏、インターナショナルキャンペーンフォーチベットの臨時副会長店長ヤソ氏が特別ゲストとして参加しました。会議には22のチベット協会の会長や事務局長が参加し、そのうちら19名はアメリカから、3名はカナダからの参加者でした。チベット事務所ブラッセルの陸人玄関代表は、シングラリティ大学ベネクルスエグゼクティブプログラムの参加者にチベットダライラマ法をチベット問題の対話による解決に向けた CTA の取り組みについて伝えました。代表はシングラリティ大学の CEO 兼共同創設者であるディディック・リック・クローズ氏の個人的な招待によるこのプログラムに参加しました。シングラリティ大学ベネルクスはこれまでの伝統に基づいてオランダ南部のテクノロジーとデザインの中心地として知られるアイントホーフェンに焦点を置いています。アントワープで開催された難民支援のためのワーキング大会であるリフュージーウォークに今年史上初めてチームチベットのメンバー8名が参加して280以上の他のチーム1583名とともに歩きました。玄関代表はチームチベットを激励して主催者のリーダーシップとベルギーに住むチベット人に感謝を表すメッセージを文章で発表しました。チベットアドボカシーグループのメンバーら9月20日、チベット支援のための研修を終えて、ジュネーブの国連人権委員会に共同の嘆願書を提出しました。嘆願書でチベットにおける人権侵害問題のうち、ラサでゼロコロナ政策を口実にチベット人が虐待を受けているという報告を含め、国連の注意と介入を必要とする最も重要かつ緊急な5つの問題を取り上げ、これらの問題に関連する複数の勧告を国連人権委員会に提案しました。また研修生は国連への見学会に参加して、現在開催中の国連人権理事会の第51回定例会議と国連本部を視察と体験しました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。